このパレードは暴力団など反社会勢力がいない町を目指そうと本部町三ヶ締め寮縁切り隊が企画したもので、およそ100人が参加しました。出発式で本部町の平町長は、未来に向けて世界一レベルの安心安全な町を作っていきましょうと挨拶しました。この後、縁切り隊の松田博明会長が安心安全な町づくり宣言を行い、参加者らはパトカーを先頭に町内およそ 1.5 キロをパレードしました。縁切り隊は今後も町や本部警察署と連携しながら活動を続けていく方針です。